こんにちは、夢挑戦です。今回はメジャーリーグや日本でも社会人野球で採用されていますピッチクロックについて、特にメジャーリーグのピッチクロックについて、そしてピッチクロックと怪我についてお話をしていきますので、よろしくご視聴くださいね。 Framber Valdez, Houston Astros。 フランバー・バルデス、30、ヒューストン・アストロズ、過去3年、11勝、17勝、12勝、メジャー通算53勝。ユーリ・ラファエル・ペレス、マイアミ・マーリンズ。ユーリー・ペレス、20、マイアミ・マーリンズ、昨年5勝。ジェレッド・アレン・コール、ニューヨーク・ヤンキース。ゲリット・コール、33、ニューヨーク・ヤンキース。過去3年、16勝、13勝、15勝、メジャー通算、145勝。スペンサー・ロバート・ストライダー、アトランタ・ブレイブス。スペンサー・ストライダー、25、アトランタ・ブレイブス、過去2年、11勝、20勝、通算32勝。シェーン・ロバート・ビーバー、クリーブランド・ガーディアンズ。シェーン・ビーバー、28、クリーブランド・ガーディアンズ、過去3年、7勝、13勝、6勝、メジャー通算62勝。怪我人、怪我人、また怪我人、エース級のピッチャーの戦線離脱が相次ぐメジャーリーグ。先ほどご紹介したフランバー・バルデス、アストロズ、ユーリー・ペレス、マーリンズ、ゲリット・コール、ヤンキース、スペンサー・ストライダー、ブレーブス、シェーン・ビーバー、ガーディアンズ、一線級のピッチャーがローテから次々に離脱しています。2023年9月に右肘の手術を受けた大谷翔平選手も、今季は打者1本 DH での試合出場となっています。大谷翔平、29、ロサンゼルスドジャース、過去3年、9勝15勝、そして昨シーズンは10勝、メジャー通算38勝。ローテーション投手に故障が相次いでいることに対し、メジャーリーグ選手会は、昨シーズン、2023年シーズンから採用されたピッチクロックが影響しているのではないか、という声明を出しました。ピッチクロックの導入に踏み切った目的は、時短、試合のスピードアップであり、昨シーズンはおおむね狙い通りの効果が出ました。2022年の平均試合時間は3時間4分、それが2023年は2時間40分に短縮されました。ピッチクロックや投手の牽制球の回数制限から、試合時間が約24分も短縮し、スピーディーな試合が続いたためか、観客動員数、レギュラーシーズンは2022年シーズンに比べ 9.6% 増加して7074万人余りとなり、2017年以来6年ぶりに7000万人を突破しました。これに味を占めたのか、メジャーリーグ機構側は2024年シーズンからランナーがいる場合のピッチクロックを20秒から18秒に短縮、さらに打球がファウルになった後のピッチクロックのスタートのタイミングも早くなりました。これまではピッチャーがマウンドに戻った時点スタートが、ピッチャーに再びボールが渡った時点に変更されました。ファウルの後、ピッチャーがマウンドの周辺でうろうろできなくなったということです。ピッチクロックにピッチャーが慣れてきたからか、4月の平均試合時間が2時間36分であったのが、9月の平均試合時間は2時間44分になったことも、2秒短縮につながったのかもしれません。しかし、これらのルール変更について、メジャーリーグ選手会はメリットが少なく不要であると反発、さらに
2024年はピッチクロックの安全性や怪我への影響などに関してさらなるデータ収集と調査を行うべきだと主張しています。ピッチクロックと怪我の関係、何が一番問題かというと、投球間隔が短くなることにより腕の回復時間が短くなることです。リカバリー時間の短さが連続することによって腕の疲労が多く蓄積し、負担がかかったまま投球を続けて怪我につながるのです。また投球動作に入るのとピッチクロック違反で主審が動作を停止させるタイミングが重なった場合にも怪我につながることもありますよね。選手会もクラーク専務理事の声明を発表します。選手たちがピッチクロックに満場一致で反対し、かつ健康と安全に関して重大な懸念があるにもかかわらず、コミッショナー事務局は去る12月ピッチクロックの時間を削減しました。この数十年間で最も重要なルール変更を課して1シーズンしか経っていないのにですと記されていました。さらに、それ以来リカバリー時間が減ったことが健康に与える影響についての我々の懸念は増す一方でした。こうした深刻な変更の影響をリーグが認識研究する気がないことは、我々のゲームとその最も貴重な資源である選手たちにとって前例のない脅威ですと猛反発しています。日刊スポーツによりますと、2024年4月8日日本時間9日ロサンゼルスドジャース大谷翔平選手もルール変更されたピッチクロックに言及しました。肩、肘の影響にレスト、休息、リカバリー、回復というか、短い時間で多くの仕事量をこなすのは負担自体は間違いなくかかっていると思う。ただそれがどの程度今回の怪我に反映されているのかというのは確証がないが、自分の感覚としてそれピッチクロックの負担はあるんだろうなと思いますと改めて口にしました。これに対しメジャーリーグ機構側は、ピッチクロック導入が怪我を増加させた証拠はないと主張し、肘の手術の増加はこの数十年間の傾向であり、球速と回転率の増加に連動している投手の出力増大が故障につながっているとの声明を出し、メジャーリーグ機構と選手会の対立が浮き彫りとなりました。 NPB 日本のプロ野球においても、この大谷選手の発言は大きく重いものとなります。日本はメジャーリーグより試合時間が長いのは誰もが知っています。 NPB も試合時間短縮には積極的に取り組んでおり、2024年シーズンからは選手の登場曲の長さを10秒以内に徹底することを決定しました。さらに近い将来ピッチクロックも導入されるのではと考えられていました。しかしメジャーリーグで今回のような問題が提起されると簡単には導入されないでしょう。ましてや大谷翔平選手がこのような発言をしたとなると、ピッチクロックの採用は、よろしければピッチクロックについてご意見をいただければ嬉しく思います。Thank you for watching. Don't forget to like the video. Please subscribe to my channel. 参考、引用、スポーツナビ MLB、NPB 日本野球機構、ウィキペディア、スポーツニッポン、日刊スポーツ、スポーツ報知、ナンバーウェブ、NHK ニュースウェブ、トースポウェブでした。